ブライトサイドをご覧の皆さん、実は僕アメリカでの生活を始めてもう5年経ちます。間違いなく素晴らしい国だけど、たまにえって思うことがあるんです。今回はそのポイントを紹介していきますね。まずはじめに、アメリカの人々はとにかく笑顔。最初の頃、みんな嬉しそうに話しかけてくれて、優しくて嬉しいんだけど違和感を抱きました。でも1ヶ月も経って、新しくアメリカに引っ越してきた人に対して、僕がその笑って挨拶をする一人になっていました。もう一つ、アメリカで暮らし始めた時、最近どう？という質問を真面目に答えていました。一回バリスタの人にも聞かれたから、仕事が大変で疲れたって話をしたんだけど、実際はこんにちはの言い回しの一つだということに気づいたんです。でもバリスタは僕の話を気に入ってくれました。アメリカのデリを初めて食べた時、僕はかなり興奮しました。何でもかんでもとにかく種類多い。自然とぴったりなパンとかチーズとか具材の種類を選ぶのに20分かかりましたよ。周りの人はみんな優しくて本当に素晴らしいと思います。でもなぜかアメリカの人、特にウェイターの人は常に大丈夫ですかと聞いてくるんです。口いっぱいピザを食べてる時に聞かれると答えにくいですよね。もう一つ気づいたことがあるんですが、アメリカの人々は飲み物に氷をたっぷり入れます。考えてみてください。アイスティーやアイスコーヒーをはじめ、何でもかんでも氷を入れるんです。歯がどうやって耐えているのか不思議ですよね。冷たい食べ物といえば、ピクルスもかなり人気があります。アメリカのレストランに行くと、ほぼ全ての料理のサイドディッシュとしてついてきますよ。ちなみに揚げたピクルスもあります。ついでに食べ物の話をすると、もう一つ思ったことがあります。 M サイズがとにかくでかい。この間初めて M サイズのソーダを頼んだんですが、本当にびっくりしました。永遠に終わらないような気がするんです。そういえばアメリカのサラダにも驚きました。例えばイタリアではサラダを注文するとトマト、キュウリ、そしてパプリカなど新鮮な野菜が出てきますが、アメリカのサラダはほとんどレタスだけなんです。アメリカの文化であるチップもかなり面倒くさいです。通常合計金額の 15% から 20% をチップとして渡す必要があります。僕は数学が苦手なため、計算機を使っていつも10分くらい計算してしまいます。心配事が増えますよね。食べ物だけではなく、アメリカのビルも興味深いと思います。例えば13階というフロアは絶対に見つからないんです。アメリカでこの数字は不幸だと言われています。僕はこの数字が好きなので非常に残念です。僕のアメリカ人のルームメイトは部屋の中でも靴を脱ぎません。彼だけそうなのかなと思っていたけど、周りの人も脱がないんです。一人だけ家の中で靴下を履いたり裸足で歩くとき、おかしいって思われているのかもしれませんね。さらにクローゼット専用の部屋があるのも驚きです。特に僕はいつも一つの大きなクローゼットの中にしまい込んでいました。だからアメリカのクローゼットは本当にすごいと思います。アメリカが自由な国だと改めて認識したことがあります。それは人々が自由に外でもパジャマを着ている光景を見た時に思いました。周りの目を気にしないんです。僕にとっては少し違和感がありますが、これこそが自由なのかもしれませんね。アメリカに引っ越して数週間経った時、新しくできた友達にハイキングに連れて行ってもらいました。アメリカでは定番みたいですね。5年後の今でもたまに行きます。週末ダラダラして過ごす以外の気分転換にもなりますよ。でも週末はテレビを見ることが多いです。何よりもコマーシャルが本当に長い。一回あまりにもコマーシャルが長すぎて寝ちゃったことがあります。とはいえ面白い番組があるので待つ価値は間違いなくあります。他の驚いたこととは、アメリカでは国旗をあちこちで見かけることがあるということ。ビーチに行った時も高い確率で国旗が描かれた水着を着ている人を見かけますよ。みんな自分の国旗が大好きなんでしょうね。逆につまらないことといえば、アメリカのお金かもしれません。ほとんどの国では色とりどりな紙幣がありますが、アメリカでは全ての札が同じ系統の緑。文句を言っているわけではないですが、カラフルにした方がクールだと僕は思います。アメリカの人々はだらしない人が少ない印象があります。ヨーロッパの国と比較すると、たくさん働いて休暇も少なくてちょっと悲しいですよね。どんなに楽しいクリスマスが過ごせたとしても、次の日には仕事。だからこそアメリカの人々は楽しむ時にはちゃんと楽しむのかもしれません。僕は仕事に行く時タクシーを使うんですが、初めて乗った時に前の席に座ってドライバーに変な目で見られました。後から聞いた話だと、アメリカの人々は日本と一緒で一般的には後ろの席に座るみたいです。
僕の視点からしてみると、できれば隣に行って話し相手になってあげたいけど、国によっては違和感を持つことなのかもしれませんね。それでもアメリカで働くのは本当に楽しいです。あ、でももう一つ持っている不満は、クレジットカードを使うときに暗証番号が必要ないということ。日本でも暗証番号を入れないことがあるけど、アメリカだとなんとなく安全なのかどうか疑ってしまいます。もう一つ恐ろしいことといえば、公共のトイレ。ドアの隙間が大きすぎるんです。隣同士もそうだし、ドアの上や下もそう。本当に違和感があります。その上、最近だとトイレに隠しカメラが設置されているというニュースも流れているので、間違いなく安心できない場所だと思います。逆にアメリカのスーパーは本当に素敵だと思います。カフェと一緒で何でもかんでも種類が多いんですが、商品の値段に税込みの値段が書かれていないのは少し不満。わからなくなっちゃいますよね。エアコンも問題の一つだと思います。汗をかくくらい外が暑い日にはむしろありがたいけど、秋や冬にスーパーに行くと本当に寒いんです。冷蔵庫に入った地図のような気持ちになっちゃいます。持ち手がついていない茶色のスーパーの紙袋も、僕は理解ができません。持ちにくいし、すぐに壊れちゃうんです。多くの人は代わりにプラスチック袋を使うけど、なんとなく理由もわかりますよね。さらに薬局というのはもはや普通のお店。ソーダやキャンディーなどいろんなものが買えちゃいます。薬を買うための薬局って考えると少し矛盾していますよね。測定についても僕はたまに混乱します。未だにマイル、フィート、インチが理解できません。全世界はメートル法を使っているのに、なぜアメリカ、リベリア、そしてミャンマーは切り替えを望んでいないのか不明すぎです。贈り物を渡した時もそう。アメリカではプレゼントをもらったらみんなの前ですぐに開ける習慣があります。人によっては自分の子供に変わった名前をつけることもあります。特に芸能人は。しっくりくる時もあるし、明らかに違和感のある名前もあります。これは僕のアメリカの友達も納得していますよ。何よりも疑問に思うのが、なんでアメリカの人々はそこまで旅行をしないのかということ。確かに国内旅行やロードトリップの方が安く済むけど、新しい国に行くのは楽しいですよね。僕がアメリカに来て好きになったのと一緒です。アメリカに住んでいる人も住んでいない人も、お住まいの国で見つけた不思議な習慣について、ぜひコメント欄で教えてくださいね。また動画の高評価を押したら、友達にもシェアをして、ブライトサイドのチャンネル登録もお願いします。